南伊豆町のこども園で今日クリスマス会が行われ、サンタクロースから園児たちにプレゼントが贈られました。南伊豆認定こども園では今日毎年恒例のクリスマス会が行われ、0歳児から2歳児クラスのおよそ40人が参加しました。先生たちが出すシルエットクイズの後にサンタクロースが登場。園児たちと触れ合い、年齢に応じたクラスごとにプレゼントを手渡しました。何が入ってると嬉しいかな？プラレール。プラレール？クリスマス会どうでしたか？楽しかった。給食ではケーキが振る舞われるということです。